ルームっていう、うんうんうん、なんかお菓子あって漫画もあるし、ね、コーヒー飲んでみたいな感じだよっていうし、行ってみたいっちゃ行ってみたいですけど、健康なタイミングで行きたいですね。あとその日はもうこれ以降仕事がないってオフの時、うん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 、なかなかねタイミングがないと調べる血抜くので怖いのにさ、ね、偉いよね、うん、私も行かなきゃな、偉い、うん、偉い私の血も需要があると思うと生きれるね、うん、ではオルエメルマガがまた届きました。スノーさん、ゆめみさん、こんばんは。こんばんは。ここ最近鼻血が止まりません。きっとあなたたちのことを思い続けているからなのかもしれません。血管チェックしない、献血行った方がいいです確かにこれスキニーさんじゃん名前入ってなかった。あ、でもう一個メール来た続き続き、ようやく鼻血が止まりません。どうしましょう最近鼻血が本当に止まりません出血多量であの世に行っちまうんではないかというくらい、これではホモン法も使えません。鼻血を止めるにはどうしたらよいのでしょうか。病気なんてば、ね、ちょっとね、太陽のどうしよう、なんか焼くんじゃん、銃って鼻の奥、うん、粘膜、よくわかんないんだけど、鼻血って粘膜の問題なの、まあ、私そうなの、さあ、ちょっとえぐらい話だけど、うん、昔鼻血止まんなかった時にしょっちゅう出てたの、うん、一時期、うん、噛むのよ、うん、そしたらドゥルリって全部出て止まったりしてた。なんだね、やだね。鼻噛みすぎた時にとうとうみたいな感じで、とうとう満を持してそれくらいならあるけど、ズバーって出たことないんだよね。あ、タイムラインでタネペル調べようとしちゃってたいつもの癖でも喋ってる人がいるかもしれない。確かに、でもまあなんでしょうね。じゃあググってあげるよ、うん、今、うん、すげえな、メールがずっと来てる。鼻味、あ、字は血だった、間違えた。お腹空いてきた、食べねえ、恵方巻き。なんか黙って食べなきゃいけないのかなみたいな気がしちゃうよね。確かに、どうなんだよ。鼻血の止め方、3分で確実に止まる方法はこれ、うん、どれどれ、今読み込み中です。じゃじゃん、鼻血が止まらないっていうのも初めてだからな。でもこれさ、鼻血止まんないって今言われてるけど、この放送を見るの、まあいいか今後もね、じゃあ行くね、うん、私の少年時代は鼻血との青春でした、うん、毎日のように鼻血を出していたんです、うん、大人になるにつれて出にくくなってきたものの、うん、今でも数ヶ月に一度は出てしまいます、うんうんうん、この記事では鼻血マスターの私が3分で止まる鼻血の止め方を紹介します。お、広告じゃないの、鼻血の止め方、うん、私は幼児期から大学の頃まで鼻血に悩まされ続けていました、うんうん、鼻を触るだけで鼻血が出るので鼻を噛むのが怖かったです、うんうんうん、ボールが顔に当たった時はほぼ確実に鼻血が出ていましたね。まあそうなんじゃないかなひどい時は鼻を触ってもいないのにタラッと血が出てきたり、トイレで踏ん張っていたら鼻血が出たこともありました、うんうんうん、当時は切れ痔にも悩んでいましたまさに上から下からも流血でした。流血関係が多いね。センター試験中にも鼻血が出たし、うんうん、恋人とのデート中にも鼻血が出ましたあまりにも鼻血が出るので不安になり、うん、病院で精密検査を受けたこともあります、うんうんうん、ですが特に病気とかではなく鼻血が出やすい体質なだけと言われました。幾度となく鼻血を止め続けてきた私がたどり着いた最強の止血法、うん、それはズバリ鼻をつまむです。え？ポイントは以下です、うん、1. 椅子に座る、うん、2. 喉に血が流れてこないようにうつむく、うん、3. 3分間ぎゅっとつまみ続ける、お、4. 鼻に詰め物はしない、お、5. 深呼吸してリラックス、3分間つまみ続けるというのが大切です。なるほど。途中でもう止まったかなと思って力を緩めてはいけません、うん、ぎゅっと力を入れて3分間鼻をつまみ続けましょう、うん、また止血中はうつむくようにしましょう。喉に血が降りてきたら口からちゃんと吐き出しましょう。血を飲み込むのは気持ち悪くなるのでおすすめではありません。これは間違いの止め方、うん、上を向く、うん、鼻にティッシュやガーゼを詰める、鼻を洗う、
首の後ろをトントン叩く。これらの方法は間違った止血です。へー、詰めちゃうのは緊急時にはいいですけど血は止まりづらいですよと。へえ、そうなんだ。せっかく血が止まったのに詰め物を抜くときに再び血が出てしまうことがあります。なるほどね。だって、へえ、鼻血最近出る？私は出ない。いや、私もあんま出ないね。でもやっぱ鼻血にまつわる病気とかもあるみたいなんで、うん、できれば病院に、まあ、そうでしょうね、うん、止まらない鼻血は病気の可能性も。病気なんじゃ大人は要注意。怖い。ね、気にしてください。ギュッとつまむのがいいみたい。ということですので、スキニーさん、鼻血はもうだいぶ前に止まっているかもしれませんが、はい、これからは3分つまんでみてください。やってみてください。すごいな。お悩みかな、ズバッと解決。いや、いざ恵方巻き食べようかなと思ったんだけどさ、せっかくだから南南東に向こうかなと思ったけど、南南東の調べ方がわからない。方位磁石アプリとかあるのかな。あるあるあるはず。ほんと探してみよう。なんでもできるね、アプリでね。自社東西南北地図コンパス。なんか違う。これ食べるときさ、うん、私寝ていい？無音？うん。まさかの無音放送。それダメ？逆じゃない？喋りどころなんじゃん。確かに。ダメだ。方位磁石よくわかんない。南南東分からねえや。あっち。心の南南東を目指して。結構私あるかも。マジ？え、方位磁石ってもともと入ってなかった？あ、そういえばそうだっけ。そうだよ、ほら言われてみればそんな気がしてきた。やるね。本当だ、南南東。待ってて。南南東ってつまりどれだ？南東と南の間？南。せ、南。南。便利だなぁ。あ、西になっちゃった。え、南南東って出なくない？南南東ってどれだ？南西、南、南東、南南東は？え？ずーちゃん、こっち、こっち。こっちだな。この辺だね。うん。え？超後ろ向きじゃん。うん。じゃあこの感じで。おしゃれ、こいきねえよ。もういいよ。南南東のことは。そういうものなのか。寒い寒い。ああ、大丈夫。先週と服変えようと思ったからさ。無理しないで。え、これ取っても。あっ、カーディガンがあるんだった。すーちゃん、カーディガン取って。ほんとだ。カーディガンがある。カーディガン着ちゃう。来週にカーディガン取っといた方がいいかな。そうしよう、そうしよう。わけがわからない。何が何や。なんだこれ。では続いてのパロリー、はいはい。あと10分ぐらいで終わっちゃいますね。本当？タイマーかけたんだ。あ、私だとあと1分になって。あ、じゃああと1分。じゃあ1分ならいいか。うん。なんなんと食べよう。じゃあ、じゃあ今週もありがとう、うん、ありがとうございました。よしか素直の南南東を向いて、はい、寿司を食べるでお別れしたいと思います。うん、いやー、とっても美味しそうな海鮮恵方巻きとなっております。じゃあ一応締めるだけ締めますかね。締めて無言で食べればいいかな、うん、エンディングだからこれ。エンディング。私寝るし、まさかのちょっと休憩するし、恵方エンディング休憩しよう。
ちょっと休憩挟みます。じゃあ締めてください。そうですね。ということで、来週の放送は11月の。もう一個買ってこようかな。美味しそうだな。いや美味しそうだよね。いやていうかさ、私これ手に取ったもん、同じコンビニで多分。あの普通に2月にさ節分の時に売ってた恵方巻きがすげえ美味しかった、うんうんうん、美味しくてもう一回普通に買いに行っちゃって太巻き海鮮恵方巻きほど美味しいもんね。その時の海鮮が結構ふんだんに入ってたのが良かったの。あれ何言おうと思ったの。そう、来週の放送は今日2回目だから、うんうん、来週は11月の20日です。お、なんと11月19日に、うん、岸辺露伴は動かないのコミックスがあ早く見たいすごく嬉しい。まあ大体読んだんだけどそうなんですよ。じゃあ皆さんぜひ読んでいただいて、はい、私と一緒に露伴の話をしてほしいところですが、収録なのであれですがでは、お相手は吉川スナーと夢みねむでした。バイバイ。なんなんと。おやすみ。うまい。くぐっちゃった。はやもう喋った大丈夫。最初の1センチぐらいは締めなかったから。なにそれ、いいのかな What?